おうおう、悪いこと考えてる顔だ。名前なんつったかなお前。ミスターナインと申します。ミス・ウェンズデーよ。そう、どうもその名を初めて聞いた時から引っかかってんだ俺は。どこかで聞いたことがあるようなないような。ま、いずれにしろ。あんた今までよくものんびりと寝てたわね。起こしても起こしてもグーグーと。気を抜かないで。